イエチャヨンダイグです。そしてイエチャヨンヤンキヨゲです。はい、やってまいりました、キヨゲさん。おめでとうございます。おめでとうございます。ということで、はい、ですね、まあ早速前置きない、前置きない、前置きはちょっとできないですね。まあでもね、最近ね、バランス調整ありまして、はい、バランス調整がね、ホッティーですよ。ホッティーなのが、まあ加工されたり情報されたり、はいはいはい、まあ今ホッティーな時期ですね。ホッティーな時期、ホッティーな時期。いやだってスパーキー強化されましたから。だってそうですね、まああの、しかも割と今回の挑戦の中で一番でかい調整な気がしますね。いやマジでやばいっすよね。しかも歴史上やばくないですか。歴史上、歴史上最大5は、5はやばい、5はやばいですね。しかもなんかちょっと5よりもなんかノックバックとかしても打つっすもんね。そう、あれはどうなんすか、仕様なんすかね。いやどうなんすかね、なんかローリングウッドでゴロンされて遠くなったのにすぐボーンってちょっとすぐボーンってあるんですね。なんかでもユーノとかも割とテクテクってなってからノックバックされてもすぐ飛ぶみたいなのがあるんで、割と仕様かもしれないですね。なるほどなるほど、なるほど、バグとかそういうんじゃないと、はい、なるほどね。確かに。で、今日先生何するんですか。今日はですね、まさかまさかまさか、いいっすか、やっちゃうっすよ、やっちゃう。ギョギョさんにならリセットゲーなしでも勝てる説。おーってことで、ちょっとね、あの抜けました、説明が。まあ、ギョギョさんにですね、はい、スパーキーを使ってもらいます。あ、使うんすね、僕がね。で、まあ使わなくてもいいっすけど、まあまあ、ほほほほほ、そこは駆け引きがね、駆け引きがもう始まってます。試合は始まってるんですよ。はいはい。ってことでですね、まあ、キヨキヨさんに、はい、僕が、まあ、ロケットもなし。ロケットなし、はい。ザップ系全部なし。全部なし、全部なし。え、それで言うと、じゃあ、ライトニングもそうですか。ライトニングもなしですね。で、なるほど。まあ、おまけの、まあ、フリーズもなしで。あ、フリーズもなしなんですね。まあ、フリーズは甘いっす。フリーズ甘い？甘い、甘いっす。やっぱ、エンターテイメント。すぐ。エンターテイメントなんでね。あ、それは大事っすわ。あー、え？じゃあ、あ、まあ、言ったら、じゃあ、リセット系で言うと、ザッピーもダメなんですか？わかんない。使うかわかんないですけど。あ、ザッピーもなしでいきました。なし。あ、もうそこは徹底するわけですね。徹底で。うーわ。え、ほんとっすか？いけるっすか？だって、ただでさえ強くなったんですよ、スパーキーが。余裕っすね。すいません、ちょっと余裕っす。いや、でも、いやでも、エラってロケットダメですよね。はい、ダメです。いや、これはちょっとねー。これでいいですか、大丈夫ですか。いいですよ。できますか。はい、いきますよ。よし、やりますか。ちょっと、デッキ。ああ、どうぞどうぞ。デッキ組みタイム入りますね。でって、ね、ザップってね、普通のデッキ入ってるじゃ入ってるじゃないですか。まあ、ザップかローリングウッド入れとけばアンパイみたいな風潮あるんで。まあ、説はあるっすね。で、ローリングウッド効かないじゃないですか、僕の。そうっすね。スパーキーに関しては。はい。いいっすか。いいっすよ。ちょっとチラッと見えちゃった。チラッと見えちゃった。え、でも、見えてないっす。オーケーです。チラッと見えちゃったけど見えてないっす。これマジ、これマジ。オーケーです。マジ。まあまあ。見えちゃったけど見えてないみたいな。まあ、見えちゃっても見えてないみたいなところありますね。さあ、ちょっと変わりますかね。バチン！よいしょ。いや、これいけんの？いや、ほんとに入ってないっすか、これ。余裕っすね。とか言って、なんか全部ザップ系だったわ、バチン。それはそれであり。それはそれでありっす。記憶が切れるのか。やだなぁ。よし。なるほど、なるほど、なるほど、なるほど。あー、でも、あれですか、動画のこと考えて出していた方がいいとか。ありますね、ありますね。まあ、余裕なんで。あー、なるほど、なるほど。まあまあ、まあ。余裕なんで出していきます。いや、これもういっちゃうんだよ、ね、僕ぐらいになると。ほんとっすか。もうこれいっちゃうんだよ、ね。あー、なるほど、いっちゃうんだよ、ね。はい、あー、もうこれが強い。あー、なんだ。やべえ、これが強いし、なんなら。それよくないっすね。あまりよろしくないっす、ね。あまりよろしくない。あ、ふむふむふむと。まあまあ、こっからっすね。お俺はこっからみたいなのがあるんで。あ、そういう感じなんすね。もういっちゃうんすよ、僕。でも、大型系入れてないんですよ、多分ですけど。あー、なるほどっすね。うわ。それやばいっすね。これいけるな。ワンチャンス。嘘だ。ワンチャンス。よし。こっち向いて。オッケー。あー、意味ね、意味ね、意味ね、超意味ね。甘いっすね。うるさいわ。うるさいわ。甘いってこと自分で分かっとる、それ。いやー、オリーバーバーじゃなくてあれか。なんか、さっきさすがに自分で言ってるっすよね。まあまあまあ、ロイホグスか、ロイホグスか。そんなことないですよ。さすがにだって。あー。これなんか出るんすか。あ、よいしょー。まあ分かっちゃうっすね、やっぱり。いや、待って、これで言うとポイズン苦手っすね。それで言うとね。あー。まあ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 、まあ、やっぱちょっとちょろいかな。めっちゃ煽るじゃないですか、ちょっと先生、ちょっと今日。これ、動画撮影終わったら、すいません、ありがとうございますって言うんですよね、ほんとにもう。何で来るんだろう、何で来るんだろう、マジで。
なるほど。うわ、それほんと嫌っすね。あ、ラッキー。やばい、ちょっとやばい。これなんなら、ちょっとやばい。あ、入んねえか。いや、マジでやばい。マジでやばい。ちょっと待って、ちょっと待って。許して、許して。しかないな、許して。よしよしよし。えら、え、これ出すしか、え、やるんすか、やるんすか、やるんすか。え、ローフグ出すんすか。よいしょ。あ、出た、出た、うわ、すーぐエッチ。エッチじゃないですか、これちょっと。完全にエッチ、これは。あ、まあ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 、許容範囲みたいなとこありますからね。あれ、こっち出すとやばいっすよね。いや、やだなぁ。そう、やっすね。そう、ほんとにやっすね。これでもちょっと、やらかしピーポーかもしれないっすね。やらかしピーポー。いや、でも、そんなことなくないっすか。だって、ちょっと、いつ消えんの、いつ消えんのみたいな話でしょ。よし。オッケーオッケー。うわぁ、かなり、かなり嫌っすね、これ。もう、いっちゃうよと。おぉ、ヤンチーっすね、なかなか。ヤンチーっすよ。いや、僕、やっぱヤンキーで売りなんで、やっぱり。ヤンキーといえば、キヨキヨみたいな。ヤンキーね、そうですよ。だって僕の名前、キヨオカですよ、だって。確かに、ヤンキー。いやー、これ、まぁ、ちょっと。ダメダメ、なし、なし。なし、なしとは。あ、出た出た、協力バトルでよくあの、プロ選手がやるやつ。あー、これだ。オシャ、オシャに。オシャに決まっちゃう。いや、待って、ワンチャン入ん、ワンチャンまででしょ、ワンチャンまででしょ。甘いっすねー、キヨキヨさん、やっぱ甘いっすねー。まぁさ、はい、エンターテインメントなんだからさ、はいはい、なんすか。いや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 、うまい。はい、ありがとうございます。まあ、いらなかったっすね、確かに。いや、ちょっと待って、いいギャリ、はい、いいギャリ。はいはいはい、どうすか。墓石どうなんすか、先生、墓石。墓石って。どうなんすか、ぶっちゃけ。墓石は、うん、確かに思い返しには甘えだったかもしれない。いやいや、全然そんなことない。全然そんなことないけど、はい、まあまあ、エンターテインメントなんで、結局は、まあ。エンターテインメントたるものを、はい。墓石いらんかも。まあね、どう、まあ、どうすかね、まあ、どうなのか分かんないですけど、もう一試合行ってきます。もう一試合行きます。もう一試合、もう一試合。もう一試合行きましょう。もう一試合。じゃあ、墓石なしで行きます。墓石なしで行きます。そしたら僕は別に、逆に、なんならスパーキー使わなくてもいいわけですよね、言って。まあまあ、そうですね。なんなら。なんならスパーキー使わないのもありってことですよ。なるほど。まあ、そうですね。どうしようかな。うん、じゃあ僕、新しい、ちょうど、これでいこうかな。もう出しとき、一旦出しときますけど、一旦。墓石出しですね。いや、まだね。まだね。まあ、いけるっしょ。まあ、いいかな。で、この後僕、大学なんですけど。大学っすか。ありえなくないっすか、やばくないっすか。大変っすね。大変っすね。いやいや、大変ではないっすけど。今日、長い日なんですよね、今日。すげえ、何件ぐらい入ってんすか。いや、今日長いんですよ、ほんと2限からなんか、2、3、4とかない。それで言うと長くねえって言われそうなんですよ、ね。確かに。俺もっと言ってるってコメントあります。そうそうそう。あー、なるほどっすね。まあまあ。もう行っちゃうよと。もう行っちゃいますよ。もう僕らのエンターテインメントすぐ行きますね。はい。うん。まあ、墓石がダメならみたいな。まあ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 、でも。まだ優しい。まだ優しいです。ファイスピ消えるんで。確かに確かに。いやだって、いや、ちょっとおつらいっすね、これ。ちょいおつらっすか。ちょいおつら。おつら。あー、なるほどっすね。こういう感じ。こういう感じっすね。うわ。そういうことか。マジアチャ嫌っすね。あれ、マジアチャエンターテインメントっすか。マジアチャはでも結構エンターテインメントっすよ、やっぱり。確かに。あー、やばいやばい。でも、あー、でもやばいな。あぶねえ。やばい、しかもなんか、左のこの集団感やばいな。ここで嫌がらせの。まあまあまあ。よしよしよし。飛べよ。よしよしよし。よしよし。よいしょ。うわ、でも本当に嫌っすね、これマジで。で、あれでしょ？本当に嫌っすね。本当に嫌っすね、そのポイズン、ポイズン。ポイズンちらつかせて。よしよしよし。よしよしよし。まあまあ。まあ、ライキさんのフレンド見てるじゃないですか。本当だ。すぐドヤ顔して、こう、モテようとして。ライキさんやっぱモテるっすか？やっぱそうなっちゃうんすよね。その感じが嘘っぽいっすよね。若干ね。若干ですよ。まあ、これからですよ。発展途上なの。いや、そうですよね。僕もそうです。こうす。これ。なるほど。そっか。やばい、やばい。
もういっちゃう、もういっちゃう、もうチンパンでいっちゃう。うお、やば、それさすがにヤンチーじゃないですか。ヤンチーなんですよ。やばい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 、それヤンチーのそれじゃないですか。うお、やばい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 、うれ、あ、やばい、外した、えー、あ、やばいやばい、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、予定調和、予定調和が、予定調和、予定調和ない、やばいやばい、やばい、ワンちゃん行ってもよかったから、あ、危ねえ、ちょっと待って待って待ってくれ待ってくれ、ちょっとお願いお願いだからやめてくれ、よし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 、ああ、そっか。さあ、お互い、よいしょ、これワンチャン、あ、やばい、寄ってる寄ってる寄ってるじゃん、寄ってるじゃん、やばい、うわ、これどうしようかな、これ かなり削る、削る、いやでも削りに行くとやばいな、よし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 、オッケーオッケーオッケー、やばい、これまずいぞ、さては、ちょっと待って、でもやばい、やばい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 、待って、やーやばいやばいやばい、エンターテインメントだな先生、先生、先生寝てるじゃないですか、先生マジかよもう手が出すね、なんかドッキリとかしてるんですか、えしてないじゃないですかいや、ワンチャン最後結構いい感じいけたんで、はい、ライトニング打ってバレんのかみたいなやってんのかなと思ったらシンプルっすシンプルにいやでもね、なるほど、あ、でもあれポイズン入ってたんですね、そっか、最後の方は確かに入ってたっすね、そうす、どうなんですか、これ強いんですか、これこれ、まあでもなんかちょっと辛そうですけどね、なんかこう、まあやっぱりでも、はい、やっぱり Q-Q さんが強かったっす、いやー、なんで言う、さっきまで言うとか言ってたのに動画の最後で強かったっすねえ、いや、あれですよ、あ、いい感じ、いい感じですか、いい感じ、はい、まあまあいい感じですねまあまあいい感じなんですかね、はい、いや、あるし、あるし、そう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 、みんなドッキリですか、ドッキリじゃないっすよシンプルなんですよってことで、まあ、Q-Q さんに負けちゃったっすけど、はい、まあなんか小学校の時これってなんかかっこいいポーズ、かっこつけるポーズじゃなかったっすか、なんか初期これっすか、ないっすかナイスナイス、だって一切刺すよね、そうっすね、初期みたいな、俺やっぱ何もしなくてもみたいなとこあったんでなんかなんかこれやってるやつナルシストみたいな感じでしたよ、ほんとにほんとっすか、じゃあ僕だけなのかな、僕の学校だけなのかな、その学校だけですね、シャキーンっつってなかった、なかった、なかなかっす、なかなかないっす、今考えたらなんか変っすもんね、だってまあいいや、すいません、知らないじゃん雑談ってことで、ってことで、まあ今日はねちょっとこんな感じだったんですけど、まあまたね、キョウキョウさんにはちょっとコラボしてもらって、まあキョウキョウさんの方でもね、チャンネル上がったりすで、キョウキョウさんのチャンネルで、ね、コラボの動画上がったりするんで、ぜひそちらもお願いします。そうなんですよ。ということで、今日は、この辺で、終わります。ありがとうございます。ご視聴、